ドラゴン。龍。財宝を守るために激しいドラゴンがいた。一只残暴的巨龙守护着珍宝。ウィザード。巫師。ウィザードは強力な呪文を唱えた。巫師施展了一个强大的魔法。ユニコーン。独角兽。ユニコーンの角は日差しの中で輝いていた。独角兽的角在阳光下闪耀着。フェアリー。仙女。小さなフェアリーは願いを叶えた。一只小仙女给了一个愿望。ジョー。城堡。白羽丘の上に立っていた。城堡高耸在山丘上。魔法。妖精。魔法のポーションはカエルを王子に変えた。妖精的药水把青蛙变成了王子。幻想的な。神奇。森は幻想的な生き物とエンチャントされていた。森林里有神好的生物。勇敢な騎士。騎士。勇敢な騎士はプリンセスを助け出した。勇敢的騎士救了公主。杖。魔杖。魔法使いは杖を振って火花を作った。巫師挥动着魔杖制造出火花。ポーション。药水。ため息をつくポーションは不思議な光を放っていた。沸腾的药水有神秘的光芒。トロール。马路人。トロールは橋の下に住んでいました。马路人住在桥下。スペル。咒语。彼女はドアを開けるためにスペルを唱えました。他念咒语打开门。フォレスト。森林。魔法のフォレストは秘密で満ちていました。神奇的森林里有许多秘密。オーガ。食人魔。オーガは隠れた洞窟を守っていました。食人魔守卫着隐蔽的洞穴。アドベンチャー。冒険。彼らのクエストは刺激的な冒険でした。他们的任务是一个刺激的冒险。
童話童話子供たちは童話を聞くのが大好きでした。孩子们很喜欢听童话。妖精。妖精。いたずらっぽい妖精はいたずらをしました。那个淘气的妖精经常捉弄人。冒険。冒险。彼らは危険な冒険に乗り出しました。他们踏上了一场危险的冒险。プリンセス。公主。プリンセスは美しいドレスを着ていました。公主穿着一条漂亮的裙子。ドワーフ。矮人。ドワーフたちは貴重な宝石を採掘しました。矮人们从矿中挖掘宝贝珠宝。魔法使い。巫師。悪い魔法使いは復讐のためにその計画を練った。邪恶的巫师策划了他的复仇。水晶玉。水晶。水晶玉は将来を映し出した。水晶球展示了未来。魔法のカーペット。魔毯。彼らは魔法のカーペットに乗って飛んだ。他们坐在魔毯上飞行。森の生き物。森林生物。森の生き物は影から見守っていた。森林生物从影子中观看。魔法の鏡。魔镜。魔法の鏡は真実を語った。魔镜说出了真相。